はい、それでは宮城正さん、ラジコン歴35年、長野県松本市より参加です。機体はゼロ戦自作です。搭載エンジンは LG の84。はい、出ていただきました。とにかくスイッチ入ります。はい、一度着陸します。一度着陸します。はい、カメラマン練習になりますよ。もう一回離陸しますからね。風はね、真後ろ、やや南。ゆっくりなあんま下がゆっくりゆっくりはい、それでは変更な今曲入りましたね。皆さん拍手をお願いいたします。今度は右からの進入になります。これもローカルになります。通り過ぎるときに迫力が全然違いますね。今度はスローのね、ローパスになります。ちょっとフラップを下ろしながらスピードを落としてますからね。カメラマンサービスですよね。もう一回やるそうです。バナーの向こうのカメラマンからもうワンテイクお願いしますということで。はい、拍手お願いします。さあ、カメラマンさんたちどうですか？そろそろですね。着陸に上がりますので。風が南風順風に近いですね。まだ来ないで、バナーの人後ろに入っててまだ。水沢さんしゃがんで待っててください。無理しないでいいですよ。伸びるようだったらもう一回ね。そうですね。
盛大な拍手をお願いいたします。ただいまのフライトは宮城正さん、長野県松本市からゼロ戦を引っ提げて